つの友人の留子さんは主婦でした。でも彼女は旦那と別れたがっておりました。そんなある日、ある男にナンパされました。彼女はとっても男が気に入ったので付き合うようになりました。しかし後でこの男も結婚していて、嫁が妊娠して実家に帰った隙に浮気をしたということが発覚しました。今まで黙ってて悪かった、二人で離婚してちゃんと付き合おう。こんなことを言われて嬉しくなった彼女は大喜びで旦那と離婚しちゃいました。エリアチョ聞いた。しかしこの男、弟が結婚するとは兄ちゃんの俺が離婚できないだろう、もうちょっと頑張り見てからね、とか言って離婚する様子は全くなし。そんなことをしてるうちに彼女は妊娠してしまい、仕方ないので下ろすことに。その時の中絶費用は50万ほどかかったそうですが、男は払ってくれなかったみたいです。さらにその後も2人の仲は続き、今度は何をするかと思いきや、この男はブラックリストに乗るくらいの車輪にならない借金用であることが発覚。何それ聞いてないわ。だってあんた子供いるんでしょ。うるせえ、愛人が損地の心配してんじゃねえよバカ。そんなこんなで友人はこの男に300万の金を貸すことに。しかしその300万も一向に返す気配なし。その後彼女は男の奥さんに打ち切れた。あんたの男ってほんと最低、耳揃えてあんたが返してよ私の300万。そうですか、本当にすみません、私は働いて月10万ずつ返していきますので、それになんとかなりませんか。仕方なく100万で引いて、男の嫁に200万の証文を書かせて母印をつかせることに成功。はい、ここ。しかし300万が200万になるってどういうこと。僕は納得いかんです。他にもまだあるぞ。これ以外に使途不明金が200万。でもこれは私も使ったから返してくれなくても。甘いよ。だから君はいつまでたっても男にバカにされるんだよ。ああ、もう見てらんねえ。なんでそんなにあなたが怒るの。一言なんだけどほっといてよ。まったくもう。とにかく僕は納得いかないんです。この男は全部で500万耳揃えて返すのは筋でしょ。あの男の家庭をめちゃくちゃにしても構わないので、どうにか良い知恵くださいな。はあ、話長いわね。あんまり長くてよく聞いてなかったわよ。たくめんどくさいわね。私もなんだか疲れたので休憩しようかしら。あんたが出てくんだ。やったー、楽しい。それって気分いいよね。ちょっと起きてよ。このままじゃイメージ悪くなるじゃない。何の話だっけ、すっかり忘れちゃった。そうそう、ダブル不倫のね。このケースには不思議な点が何個かあります。一つ目は堕胎費用、これに50万もかかるわけないじゃない。二つ目、使途不明金200万円の請求の断念。自分で使ったお金を請求するのっておかしいでしょ。これもそれで終わり。何言ってるんですか、彼女は被害者ですよ。プラスで慰謝料だって請求しようと思ってるのに。慰謝料、ちゃんちゃらおかしいわ。この事件で一番気の毒なのは男の奥さんじゃない。愛人に旦那の借金の請求されて母印をさせられた奥さん、プライドも何もかも使ったよ。私は彼女の方がかわいそうだと思うわ。それでなんとかお金が3分の2戻ってくるんだからラッキーじゃない。確かに下ろしてかわいそうだけど、もともと不貞行為を働いた被害者女性、やっぱ立場は悪いわよ。それと男に慰謝料請求、何言ってるのかしらこの人ってば。ブラックリストに乗ってて今まで借金踏み倒してる人は慰謝料金額決めたところで払うと思う。無理よね。金なら解散。もし仮に男が離婚して被害女性が再婚したとすれば、お金は戻ってこないわよ。離婚せずにでも返すのは奥さんだから、家庭崩壊させればそれまたお金は戻ってこないわよ。100個譲って裁判をして勝訴しても男に金がなければないところから金は取れない。だからこの男から金を取るのは無理という結論になるわけです。結論、変な知恵つけても立場悪くなるだけ。だから引っかき回すな。